このイベントは日本青年会議所東海地区協議会が企画したもので、小金公園、柳瀬商店街、市文化センター、それに JR 岐阜駅の駅前広場を会場に開かれました。小金公園ではサバイバル生活をするアイドル、サバイドルとして活動し、防災士でもある県出身のカホナンさんによるステージのほか、薪割り体験などのコーナーが用意され、来場者の関心を集めていました。会場ではイワナの塩焼きなどのグルメブースも多数出展され、多くの人でにぎわっていました。